ウォーキングデッドサバイバーって知ってます？やめろ！全世界的生存競争、ウォーキングデッドサバイバー。お願いします。お願いします。お願いします。ビールを2人で飲むみたいな CM の設定で、撮影してる、はい、そうするとまあ音楽がガーンってこう変わって世界がこうウォーキングデッドの世界に吹っ飛んじゃうというような設定です、うん、加納さんは何が起こったのっていうで、川島さんはちょっとこう知ってるぞと、うん、やばいこの状況はまずいっていうような変化が、ね、はい、はい、お願いします。お願いします。お願いします。劇団ひとりさんです。よろしくお願いします。お願いします。加納栄光さんです。よろしくお願いします。お願いします。よーひとりさん、ウォーキングデッドサバイバーって知ってます？面白いらしいんですよね。やめろ。ウォーキングデッドサバイバーって知ってます？え、面白いらしいんすよね。やめろ。ウォーキングデッドサバイバーって知ってます？え、面白いらしいんすよね。やめろ。はい、カット、素晴らしい、いい感じだと思います、はい。よーい、スタート。ひとりさん、ウォーキングデッドサバイバーって知ってます？面白いらしいんですよね。はい、カット、はい、カット、カット。ひとりさん、ウォーキングデッドサバイバーって知ってます？面白いらしいんですよね。はい、カット、はい、カット、はい、大丈夫だと思います。 OK、はい、スタート。ありがとう。ひとりさん、ウォーキングデッドサバイバーって知ってます？面白いらしいんですよね。まあ、やめろ。はい、カット、素晴らしい、いい感じだと思います。じゃあこのカット OK です。ありがとうございます。切り返して、たまたまそんなもん時間ない。お願いします。はい、お願いします。彼女がキャーって言いますので、 そのタイミングでやめろ、キャーでやめろ、そう、やめろで、ゾンビがでパターン倒れるのでやめろ、うん、よーい、スタート。やめろ。助けて、助けて、あっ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 、あ、加納さんのタイミングで駆け寄ってもらって、はい、大丈夫ですか？
これでしゃがんだ方がいいですよね。そうですね、大丈夫ですかとかけようろうとしたらちょうどいいタイミングで起き上がってくるので倒れる。そうですね、はいはい、待ってる感じが遅くてもいいですかね、起き上がりが。あ、そうですね、まっ、よー、うっ、スタート。あ、大丈夫ですか。うわー、痛い。はい、カット。はい、カット。カット。素晴らしい、素晴らしい。見えないんですけど、失礼します。合わせて、ここに足掛けてもよかったかなと思ったんだけど、ああ足、あ、なんかこう打つときに今こうしゃがんだでしょ、こっちの方がダイナミックだったかなと。あ、なんとなくここに例えば足掛けたりするともうちょっと動き出るのかなよーい、スタート。おう、無事でよかった。はい、カット。はい、カット。今のすごい良くて、はい、で最後ちょっと笑顔じゃないで、あ、はい、スタート。おう、無事でよかった。はい、カット。はい、カット。はい、いいですね、いいですね。じゃあこのカット OK です。いただきました、ありがとうございます。お疲れ様でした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 。ありがとうございます。楽しかったです。ありがとうございます。でした。CM 撮影をしている中にゾンビが来たっていう CM ですよね。だから劇中の中でもう一個 CM やってるんですよ。そっちはそっちで
もう一個契約できないかなって思ってますけどそっちはそっちでちょっとぜひお願いしたいなっていうぐらい。だから やってるとややこしくなるんですよ。あの CM を本編を撮ってるカメラもあるし、劇中に出てくるカメラも結構立派なカメラがあるから、ね、あれ今どっちのカメラで撮ってんだっけってややこしくなる瞬間が。スタッフさん多いなと思ってたりするんですけど、そうスタッフさん役の役者さんだったりしますから、そうややこしいんだよね我々が見間違うぐらいその CM 撮影現場っていうのがちゃんと作られてます、うん、ゾンビかなり本気な本格メイクだったんですけど、はい、一目見ていやもちろんその作ってるメイクだって分かっててもあの裏ですれ違っておはようございますとかってゾンビに言われるとちょっと怖いです。やっぱり ビビりますね、うん、分かってても俺もとっさに頭ドライバーでぶっ刺そうかなって。危ないですよでやっぱ役者さん、うん、やっぱ動き方がもうすごくリアルで、ね、本当になんかその世界に入ったかのような、お芝居やらせていただいてますね。はい。逆にゾンビ役とかやってみたいですか。なんかやっぱ我々のこういう職業だからね、うん、なんか一個爪痕残したいみたいな感じで、うんなんか悪目立ちしそうな、そうですね、どっかちょっとやっぱ若干コントってなんか入ってきそうな気がしちゃって、そう、 うん、ゾンビに徹することができないんじゃないかな我々は。ひとりさんのその作品とかやっぱ見ててやっぱあのビビるとかやられるとかその演技やっぱ迫力やっぱあるなって思いましたね。ゾンビにこうビビる感じのリアクションとかでもちょっと強くかっこよく見せないとみたいな、この先輩としてみたいな、やっぱなんかおどおどはしてられないでも怖いみたいな、そこはなんか初めて生で見てあすごいなと思いましたね。いやそれはねやっぱ加納さんに引き出してもらいましたよ。何を知らないで俺が引き出すんですか。いややっぱり僕はやっぱこの現場来るまでね、今日どういう演技プランでやろうかって悩んでたんですけど、やっぱ加納の芝居を見てあこれかと、はい、いうのでやっぱ守ってあげたいって思わせるんですよね。俺が守んないでどうするんだっていう風に思いましたね。うん、それやっぱ加納くんのやっぱこの人柄というか、実際 CM の先もそうですからね、守っていくという設定ですから、そうそうそう、うん、やっぱそこでね、いやこんなやつ守ってもって思ったらやっぱ気持ち入らないから。なるほど、うん、絶対にこいつだけは守るそういう気持ちでやってます。噛んだらもう CM 契約破棄ですからね。はい、そんな重いですか。伝わったかどうかは僕はジャッジします。まあまあまあ、はいはい、パッションでいきますよ、はい、そこは、はい、よーいスタート。あなた人生損してます。はい、数々のですねゲームやった私が言うんですけども、やっぱこのゲームっていうのはですね、この一から街を作ってたり、人を育ててたり、とにかくどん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 成長させていくんです。イコール同時自分も成長するわけなんです。あなた人生損してます。ストップ伝わりました。完全に伝わりました人生を損してるってことだね。もうそれさえ伝わればゲームの内容は全然分かんなかったけど損をしてるっていうことが、そう言われると嫌ですもんね。はい、いやそれはやりたいよ、損したくないから、はい、確かに難しいんですよ。みんな魅力的ですからね。結局リックなんですよ。なるほど。結構みんなこの手の質問だった時にリック避けがちじゃないですか。はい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 。でもちゃんと考えてみて、やっぱリックじゃないって僕の思いはありますけどね。一番人間しいというか、うん、やっぱりこの主人公だけども優柔不断なところもありつつ、うん、強さもあり弱さもあり、確かにそう。そこをさ、なんかリックはちょっと評価害みたいなのちょっと低いっすね。うん、実はリックが一番僕は苦しんでるし、うん、みんなを守るためには心を悪にするっていうね、はい、ただリックっていうとダサいやつって感じもしますよね結局主演行くんだみたいな。そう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 。そこはやっぱちょっとずらしたいっていう欲求はある。ずらしたら誰ですか。リックは分かりました、うん、もしあえてずらすなら。そうだからやっぱこういう時にやっぱ友人っていうとね、
おー、センスありそうな感じ、ね、やるねって感じがするよね。うん、誰の、まあ、僕もちょっとお前本当見てんのかって言われるかもしれないですけど、うん、やっぱグレン、お前本当見てんのか。いや見てます、見てます、分かる。やっぱね、グレンのやっぱこのアジア人っていうだけでやっぱちょっと共感できるっていうのもあるし、別に特にやっぱこのメンバー に比べたら強くないんですよ、戦闘能力は、うんうん、ただやっぱりこの守りたいっていうこの正義感でグイグイいく感じがやっぱりね、やっぱこう芸人とかでもやっぱり自分にそのスキルないくせにでもなんか爪痕なんか前出ないとみたいな感じでいく感じで、まあグレンはちゃんと成功するんですけど、うん、やっぱ憧れはありますよね、ちゃんと結果残すっていう、うん、なんかグレンだけこんな社会になっても、うん、ずっと変わらないでいる感じ、確かにブレないっす ね、みんなやっぱちょっと陰と陽をこう行ったり来たりするんだけども、うん、グレンだけはずっと同じ、確かに変わらないですね、うん、じゃあ俺もグレンにしよう。なんかとある番組で、経済の番組かなんかで外国の預金にした方が得よみたいな、お、ね、日本の銀行なんて利息つかないからって言って、はい、でああそうなんだと思ってあのアメリカの口座を開いたの、はい、そこに1000万預けたんですよ、日本の銀行に預けたってしょうがないからね、そのままじゃあもう預けとこうと思って1000万預けた1週間後にあのリーマンショック、1000万が一気に600万まで下がった、はあ、完全にもうウォーキングデッドの世界もうほんとゾンビみたいになって噛まれなくてもゾンビになれるんですね。もう本当に生きた心地がしなかったよ、あれは助けてですね、ですね、でも結局その後あの、あ、ったんですか、アベノミクス、なるほどなるほど、だ本当に安倍さん様です。テレビ見てたらなんか赤組対白組でこうゲーム対決みたいなのやってて、でエンディングに、うん、勝った赤組にはこちらの豪華商品をプレゼントいたします、うわー、うん、負けた白組のリーダーには罰ゲームとして本気でラーメンつけ麺僕イケメンをやってもらいますみたいな、自分のギャグが罰ゲームに作られた時は確かに川野くん出てないのに、はい全く出てない、勝手にしたらそのリーダーもやだよ絶対やだよなんで俺がやるんだよみたいな言われた時は、俺今日も昼間仕事でやってきたばっかりなって思いながら、うん、そうだよね、その罰ゲームをいろんな現場でやってるんだもんね、やってるし今後もやるし。はい、今回のアプリはですね、街を作ったり人を作ったり、するやつです。やらなきゃ人生損しますよ。今回のこのゲームはですね、いろんなキャラクターが出てきて自分のこの推しのキャラクターが出てくるとよりそのゲームに愛情が、持てる、なんかすごく愛着の湧くゲームなので、ぜひ皆さんプレイしてみてください。ひとりさん、ウォーキングデッドサバイバーって知ってます？面白いらしいんですよね。やめろ！ちょっと待って、すみません。なんなんすか、ちょっと。ひとりさん、パワーの配置が生死を分ける全世界的生存競争、ウォーキングデッドサバイバー。助かりました。無事でよかった。